Hi Matt, Shelley, and everyone in Japan. I hear you're doing an event today. I'm really sorry that I can't be there to join the celebration, but thank you so much for these amazing gifts. I love them. Thank you. I had so much fun making this movie and I'm really proud to be a part of it. And as you know, Harley's a bit wild. She knows how to get people psyched. So join her by being a true Warakawa and go see our film. Love you, Japan. 自分の名前呼んでもらえた。言ってくれたんだけどめっちゃ嬉しい。最高ですね。いやめっちゃ嬉しいです。後でこの映像ください。今ちょっと若い子たちにコスプレみたいな感覚で流行ってるみたいで、なんかまあ日本の悪川といえば特服じゃないですか。確かに。そうだからなんかちょっと来てほしいなと。劇中にバットが出てくるので、それをちなんで父のサイン入りですごっ。バットを渡しました。ちょっとこの貴重さは伝わるかな。じゃもう久しぶりにお願いしたんだ。父にサインお願いしました。それがマーゴットだったのでその価値はあるよね。お願いする価値あると。マーゴット様のためだったら何でもやります。以前ジョーカーのコスプレをされたことそうが。なんです、実はジョーカーのコスプレがきっかけで僕はテレビに出ることができたので。すごっ。レベルの高さよ。自分でやったんでしょ。これ自分でやりました。お仕事とかでプロの方にメイクしてもらったわけじゃなくて。留学中に自分でやりました。しかもこれ全部メイクアップのプロダクト全部スーパーとかで売ってる。もうね。白塗りのやつで、はい。で緑のスプレー買って頭につけてみたいな感じ。いやかっこいい。これはノー加工でしょ。だって。これは加工してます。してるの。ごめん。一個その映画のシーンの中でよしいよいよここからちょっと本気出さないとっていうシーンがあった時に、この中のものでなんとか戦わなきゃって言っていろんな銃とか武器が出てくるのかなと思ったら、意外とそれがなんか洋服とかだったりしてそれがなんかすごいちょっと見てて可愛いなと思って。キアヌ・リーブスのジョン・ウィックシリーズの監督のチャド・スタイルスキさんがこのハーレー・クイーンの華麗なる覚醒のアクションシーンに関わってるという。もうジョン・ウィック大好きなんですよ。そうですか。だからなんかなんていうんですかね、アクションのその見せ方というかもうなんていうんですかね、そのスピード感もあるけどもパッてすごいスローになった瞬間のこの動きとかで、やっぱハーレー自身もめちゃくちゃ体が柔らかくて、なんかもうすごい体勢で相手を倒したりするのもすごい見ててかっこいいですよね。美しい、なんかちょっとダンスみたいなところもあったり。なんかそういう見方ができるかなと思います。ダメな顔がないんですよね。ないの。全部決まってるんですよ。ずっと可愛い。